動画開始。赤谷出会いの滝をリードするタコさん。丸キスです。こんな危険なとこ来ちゃいけません。特にご家族の方見ちゃいけません。見てはいけない登り。上の方は少し難しい。先発隊がおられます。先発隊は尾根まで出られるそうです。